Yeah. Okay, let's go. また巻物が。ドミグラが歴史の改変を引き起こしたんだわ。歴史を大きく歪ませて、時の狭間に穴を開けるつもりね。早く何とかしないと。No, yeah, I think this be the Kid Buu, right? Or maybe not. Oh my god. Oh, poor Goten and Trunk. So. Oh.Poor kids. No, 地球ごと破壊するつもりか。Also, that's we need to stop. 時の狭間に閉じ込められたまま、ここまで強力な魔術が使えるようになっているなんて。確かに、この時代に地球は一度消されてしまいます。でも、悟空さんたちは瞬間移動で助かるはずなのに。Hi, the God of the Desert. Thank you. 早く時の狭間から抜け出そうと。I tried to finish this game today, but we see because maybe I don't be have enough time. でもその前にもう一つあったでしょ、歴史の改変が。ええ、ドミグラがピッコロさんを操ってましたね。時の海王神様、どうすればピッコロさんを正気に戻せるんですか。そうね。洗脳の魔術を打ち破るには、魂のこもった熱い一撃を体に刻むしかないわ。Oh, because they summon her for help to them fix the the pass. 思いっきりぶん殴ればいいの。If I could understand your question, I'm sorry, my English is not the best. 神様は嘘つかない。ドミグラが何をしてくるか正直予測できません。大変でしょうがお願いします。All right. So we have Piccolo? Yes, okay. Okay, here is okay, the kids yet.Need to fix Piccolo. どうなってんの、トランクス君。俺にもわかんねえよ。ピッコロさんがおかしくなっちゃったんだ。一緒にいるあの変なおじさんの仕業みたいだよ。だったら、あいつをやっつけりゃいいんだな。なるほど、なかなかの腕前だが、私の幻影を倒したところでピッコロの洗脳は解けない。私の力でピッコロの能力も上がっている。さあ、お前たちに歴史の改変を修正することができるかな。Oops. That is that. Nice job, Trunks. Need to go up just so you don't know.
how I going up? Ah, there we go. Wow, this little Goten, how brave. Okay, where do we go? Oh yeah, yeah, my character is small. I make her smaller for it's much funny. And you play in Xenoverse too, right? それが限界だとしたら、とんだ期待外れだぜ。I want to play soon Xenoverse 2. Just first I want to finish Xenoverse 1. Oh, it's Boo. Tada, Majin Boo is here. Holy shit. Oh, you be fusion. Sorry, I soon answer you. Yeah, I want to play soon the Xenoverse 2. I played this game once, the beginning, that year it's coming down, but I tell the truth, I don't remember too much about this game. But, and I want to finish the story mode, the Xenoverse 1, and I definitely want to start to play the Xenoverse 2. Oh, you are back, sorry. I must talk to you. さっきは休ませてもらった。どこのドイツか知らんが、あれは返させてもらう。
Oh, run, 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 run. Oh, shit. このブーがそれだけの気弾を撃つには火を止める時間がいるはず。ブーに時間を与えてはいけません。休まず戦い続けるんです。あ、ご飯、finally。間に合って。ご飯さん。兄ちゃん、よかった。死んだんじゃなかったんだね。本当にご飯なのか。おい、まさかお前も俺と戦うつもりか。違う、貴様を殺すつもりだ。許さない。Sorry, I soon read what you write. Just I now concentration on the game, sorry. ブーが元の純粋な魔人ブーに。これは本来の歴史の流れじゃない。なんでお前は。なんだっていい。お前を倒すことは変わらない。ご飯さん。そうだ。まだ全てが終わったわけじゃない。いいですか。もっともっとブーと戦い続けてください。歴史の改変を食い止めるチャンスはまだ残されています。ジーズス。ジーズス。ラッツ。There we go. Oh, I see. Well, I don't get it. GTA, just GTA 5, I think so. I was playing it. I don't remember anymore which one I was playing. Sorry, I got the biscuit. Oh my god, these noises. Okay, so here we need to kick Boo ass. Boo! さっきの一瞬で瞬間移動間に上がった。まあいい。どっちにしてもやるんだ。Oh shit! That little breath is very strong. これでブーを倒せば歴史は修正されます。
カロット。貴様今まで何度地球を救った。何だよ君。元気玉の用意だ。地球はナメック星のドラゴンボールで復活できる。たまには地球の奴らにも責任を取らせてやるんだ。Oh, really? Bruh, really? Thought this was the deal for I need to alone people. Oh, that is right, it's down. Okay. 聞こえるか？世界の人間ども。今あるところで魔人ブーと戦っている戦士がいる。そこでお前たちの力を借りたい。力を合わせてブーを倒すんだ。な、オラに元気可能な限り分けてくれ。頼む。Vegeta, you don't have to help me. I can't tell you.このミスターアサダン様の頼みも危険というのか。俺が魔人ブーを倒してやるから早く力を貸せんか。まあしょうがないじゃないか。こうでも言わんと奴は信用せん。いけます。もう一度言ってみよう。なOh yeah, I have a few DLC from the Xenoverse 2, but sadly I don't have all. So I somehow need to get them all. That's really awesome to be coming, get more game, the Xenoverse. I don't know, I hear that, but I think it's fake for coming Xenoverse 3, but I am not sure it's true. Aww, my character have Goku. That's cute.手間取りやがって。やったのか。やったんだな。地球の諸君、恐ろしい魔人ブーはたった今死んだ。Just a second, I need to close the door. もうパパってば。本当すげえやつだったな。Sorry. 今度は1対1で勝ってみせる。 I play on PC. お二人ともお疲れ様でした。そうそう、あんたもよく頑張って。ん？あり？ん？すごい、本当にすごいですよ。あの魔人ブーを倒してしまうなんて。でも恐ろしいのはブーさえも利用するドミグラの魔術よ。時の海王様、Don't really understand that story. 何者なんでしょうか。7500万年前に私と戦った悪の魔術師よ。奴は自ら魔人を名乗り、時々と時の巣を我が物にして。 Oh, I see. 自分の望み通りの世界を作ろうとしたの。時間を思いのままに操るということですか。
とんでもないやつですね。その時に時の狭間に閉じ込められたんだけど、そこでずっとパワーを貯めていたみたいね。パワーを7500万年も。あ、今私のこと7500万歳以上なんだって思ったでしょう。え、いえ、思ってませんよ。実年齢なんて関係ないんだから私よく年の割に若く見えるって言われるし。そうですか。 Oh, I see. I have console too, so to me it's not enemy. Just I don't have PS5. I have Nintendo Switch. 俺たちはこれからどうすればいいでしょうか。奴は危険すぎるわ。絶対に外に出すわけにはいかない。歴史の改変を食い止め、時の狭間から出さないようにするのよ。わかりました。過去も未来も魔人の好きにさせるわけにはいきませんからね。 OK。 あともう少し、もう少しだ。Okay, we check the next story quest. Yeah. And after we see what we happen, because I don't think so sadly we finish this gameplay today. 今のところ巻物に変化は見られませんね。ドミグラのやつ諦めたんでしょうか。バカを言うな。時の海洋神から私の話を聞いたのだろう。7500万年力を積み重ね、待ち続けたチャンスだ。諦めるはずがあるまい。お前が何を企んでも無駄だぞ。魔人ブーを止めた今、これ以上の敵はいないはずだ。果たしてそうかな。あ、もうトミグラのやつなんて時代に目をつけるのよ。え、そんなに危険な時代なんですか。はあ、知らないって幸せなことね。あのね、これにはね、破壊神、破壊神ビルス様が地球にいた時の歴史が収められているのよ。破壊神ビルス、そんなに強いやつなんですか。ビルス様。あ、はい、すみません。で、そのビルス様はそんなに強いんですか。Yeah, we now step in a Dragon Ball Super. この星にスーパーサイヤ人ゴッドがいると思ったんだけど、おかしいな。やはりビルス様の予知夢が間違っていたのでしょう。ちょっと楽しみにしてたんだけどな。仕方ありませんね。ビルス様の予知夢が外れる、いつものことです。おいウィス、それはどういう意味だ。この俺がプライドを捨て去ったダンスでビルスの機嫌を保ったからなんとかなったものの、しかしもはや問題なかろう。
あとは機嫌がいいまま立ち去ってもらうだけだ。おや、ビルス様、あのプリンとかいうデザートはお召し上がりになりましたか？プリンとな。君、そこにあるのを一つ分けてくれないか？ブー、やだね、俺全部食べるもん。よこせ。やだ。よこせ。やだ。よこすんだバカ者、プリンをよこせ。間一髪だったぜ。ビルス様、どうぞ。ああ、ありがとう。This is comedy. では早速。うん、oh Jesus! Oh my God! ごめんなさい。ゴテンがちゃんとキャッチしないからだぞ。え？だってトランクス君思いっきり蹴るんだもん。Oh my God!様、これはそのOh, oh my god. He's very angry. Oh no, the pudding. Oh, でも完全に切れたぞ。Well, that'd be interesting.想像の前に破壊やる。いかん、取り押さえねば。バカって言ったな。うまい、お菓子にして食べちゃうぞ。これは破壊神ビルス様。なんてくだらないきっかけの戦いなんだ。僕に喧嘩を売るなんて、ついに自信家だね。どうしても、ただのおバカさんなのかな。I mean, BS, it's a very good character. Oh, shit. Who? Pudding, くれないからもっと痛めつけちゃおう。止まらない。まだ本気じゃないのか。ゴテン、トランクス君、早くゴテンクスになるんだ。僕たちも行くぞ。おい、そこの猫人間、プリン使いで大暴れしやがって。そんなマナー違反のやつはこのゴテンクス様がぶっ飛ばしてやるぜ。お前たち地球人は食べ慣れているかもしれないが、僕には味の想像もつかない未知の食べ物だ。プリン、なんともうまそうなネーミングじゃないか。諦めて降参しろ。神様に逆らう悪い子はお尻ペンペンの刑だ。ゴテンクス、全力で行かないとやられるぞ。母さんがビルス様に向かっていって無茶だ。ああ、吹っ飛ばされた。諦めて降参しろ。 よくも俺の車を。父さん、クソったれが。大したもんだよ。すごい、このパワーは悟空さん以上だ。行け、父さん。破壊神なんかやっつけちゃってください。ウィス、お呼びですか、ビルス様。どうやらスーパーサイヤ人ゴッドというのはお前の言ったようにただのくだらない夢だったようだ。何度も言うが、地球を破壊して帰るぞ。待て、スーパーサイヤ人ゴッドになるには正しい心のサイヤ人の力一つに集めなくちゃなんねえ。俺がオラに力を分けてくれ。 OK。 Ooh, what's that? Oh, Goku now became the Super Saiyajin God. いつもの悟空さん。いや、ほどなく違う。それにビルス様と同じで戦闘力がわからない。おめでとう、どうやら成功したようです。本当？大したもんだよ。ララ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 ラ。戦ってみればわかるはずだよ。
オフセカかかってくるがいい。もしお前の方が強かったら地球を破壊しないといけないよ。大したもんだよ。諦めて降参しろ。There we go. Going very good. Squishy はマシな動きができるようだな。Yeah, 鍛えがいがありそうだ。どうだ、ゴッドになった感想は。大したもんだよ。こんな世界があったなんてよ。オラ一人じゃ来れなかった世界だ。不満そうだな。仲間と共にゴッドになったことが気に入らないか。嬉しいさ。嬉しいけど、みんなの力が借りなかったら、こうしてビルス様と戦えなかったのが悔しいんだ。そのプライドは弱点になるぞ。決まらないプライドだ。そうでもねえさ。ベジータオラなんかよりずっとプライドを持ってる。その彼は、そのプライドを捨ててみんなを守っていたね。ああ、すごいだろ。オラちょっと尊敬しちまった。だからお前もプライドを捨ててゴッドになったということか。そういうことだ。どうした、貴様の力はそんな程度じゃないだろう。ゴッドになって戦っているうちにその世界を体に吸収させてしまったようだな。大したもんだよ。まれに見る天才と言ってもいい。フフフ、めったな強えな、ビルス様。地球を破壊する。いけない、あの目は本気です。これはまさか。指し物破壊神も戦いの中で隙が生まれたな。ビルスはすでに私の操り人形。どうだ、破壊神の一撃を止められるかな。やめろ。あったった。もうおしまいだ。破壊神が全宇宙を滅ぼした後に魔人ドミグラが支配する新世界が生まれるのだ。何？ナイスジョブです。お前の気配には最初から気づいてたよ。魔術にかかったふりをして姿を現すのを待ってたんだ。破壊神を操ろうだなんてとんでもない不届き者だね。さすがビルス様、これで形勢逆転ですよ。ドミグラとか言ったね。決めたよ、地球の代わりにお前を破壊してあげよう。Awesome. That's a very interesting fight. お前は悪人みたいだからね。思う存分破壊できるってもんだよ。私は先にこのものを地球に届けてきます。ビルス様、余計なものまで壊さないように。
少しはお気に入ってくださいね。さあ、それはどうだろう。破壊神が味方なんて、これ以上心強いことはないですよ。いくらドミグラといえども、ひとたまりもないでしょう。この姿で相手をする限界か。まあいい。この戦い、本来は存在しなかったはずの歴史の一つ。激しく戦えば戦う。時の狭間の歪みはますます広がっていく。There we go.Awesome. よかろう。目的は達成できたようだから。なんだい、あいつの最後の言葉は。少しはマシな動きができるようだな。鍛えがいがあり。ああ、お帰りなさ。なんで連れてきてるんですか。ドミグラの最後の言葉の意味を聞くためって。でも、だからって。時の巣じゃないか。久しぶりだな、ここに来るのも。彼らは時の海王神が雇ったタイムパトロール隊員のようです。Why is their mouth not moving if they talk? Never mind. あらあら、まあまあ、これはビルス様、お久しぶりです。ドミグラとかいうやつが僕にちょっかいを出してきてね。Maybe it's not moving before, どこにいるのか教えてもらおうと思ってさ。やつは時の狭間に閉じ込められています。しかし、そこから出てくるのは時間の問題です。なるほど。狭間に出口を作るために歴史を変えて時空を歪ませていたわけですか。ああそう。じゃあ復活して出てきたところを破壊するとしよう。やめてください。この世界でビルス様に暴れられたら時間の流れそのものが破壊されちゃいます。だろうね。だって僕破壊神だから。いやでもそれは。あ、やめてくれたら今度おいしいご飯作ってあげますからね。おいしい、いやどちらにせよ遠慮しておくよ、それは。お願いします、ビルス様。ドミグラのことは俺たちに任せてもらえないでしょうか。嫌だね。あいつは僕を利用しようとしたんだ。許せないよ。第一、君たちだけでドミグラに勝てるの？必ず勝ってみせます。俺たちに父さんや母さんを、悟空さんたちを、みんなを守るチャンスをください。ビルス様、ここまで言っているのですから彼の言葉が信用できるかどうかテストしてあげたらどうです。テストか、いいかもね。僕とウィスを相手にどこまで戦えるか見せてもらおうか。はい、ありがとうございます。ビルス様、私も戦うのですか。ウィスが言い出したことだろう。仕方ありませんね。ちょっとストップ。ここはダメですよ。どこか別のところで。君もわがままだな。はいはい、わかったよ。時の巣も久しぶりだからね。僕は少しのんびりさせてもらうよ。
では準備ができましたら私にお声掛けください。Okay, yeah, here is this. Okay, guys, so I think here is the best of this stream because I'm sure it's very hard fight, so I want to leveling up my character. I don't know which time I'll be continue streaming. Next Friday, definitely I stream, and I see how I can stream this or next week. So thank you so much, guys, you was here. I really hope enjoyed this stream. And I see you guys next time. Until bye bye.